ツイキャスもつなぎました。はい、じゃあはい、3、2、1。FM 議論のラジオを聴きの皆さん、こんばんは。こんばんは。メンヘラジオのお時間がやってまいりました。はい、この番組は精神科病院の入院中に出会い、精神科病棟で愛を育んだギャンブル依存症の中村健太と管理性障害の中村夏美の夫婦でお送りするメンヘラのメンヘラによるメンヘラのためのラジオ番組でございます。はい、メンヘラのためのラジオ番組と銘打っておりますが、はい、もちろんメンヘラじゃないリスナーさんからのご連絡もお待ちしております。はい、メールアドレスの方を夏美さん。はい、メンヘラ103@gmail.com、 ローマ字でメンヘラ、数字で103@gmail.com までよろしくお願いいたします。はい、よろしくお願いいたします。うん、はい、では新年2発目、2回目の、メンヘラジオとなっております。はい、はい、まあ、新年2回目、1月8日になるんですけれども、うん、あの一発目がね、うん、なんかくしくも元旦、元旦に大当たり、はい、で1月8日なんですけれども、うん、あ、2回目がね、2回目がね、前日私、ね、誕生日を迎えまして、あ、おめでとうございます。はい、39歳となりました。39の年ですね。はい、あの何ね、それそのなんていうの、愛の手薄い愛の手を、39の年ですねまあ40代最後の年、40代になる前のかな、30代最後の年になりますね、うん、なのでなんか自分がね、39歳でもうその2025年、うん、この1年を終えたらもう2025年にはまた40になるっていうのがなんかもう全然実感が持てない。そうだよ、40だよ、もう立派なおじさんだよね。立派なおばさんとおじさんの番組だよそうだね、そうだね。でもなんかまあ随分前からね、ちょっとおじさん化してるなっていうのはやっぱり、うん、なんていうの、意識としてはあるんですけれども、うん、まあ、どこで感じたかって言ったらね、うん、なんかどこで感じたの？本当ね、髪の毛、俺結構意外と白髪ないのよ。白髪ないの？うんうんうん、あんまりね。あ、そうだよね、そうだよね、うんうん、うちの親父とか、うん、まあ、おじいちゃんもそうだったの、うん、おばあちゃんもそうか、結構白髪が、目立つ人で、うん、おばあちゃんなんかもう真っ白になるぐらいのね、うんうん、なんか銀色というか、うん、なんていうの、白髪か、そうそうそう、なんていうの、もうなんとかグレーみたいな、ロマンスグレーっていうのか、髪の毛、言うの今わからん今言うのか、まあそういう言い方あるじゃんね、なんかね、うん、合ってるか知らんけど知らんけど、まあでもそうやって白髪が、ね、やや比較的目立つ過程というか血筋ではあると思うんだけど、うん、髪の毛はあんまり比較的白髪ないのよ、うんうん、でも鼻毛にね出てきた時はもうさすがにおじさんになったなって思ったところで、びっくりする、はい、まあ何の話だってところなんですけどはい、今日もよろしくお願いいたします。よろしくお願いします。メンヘラトーク、はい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 、メンヘラトークです。はい、このコーナーはタイトルそのまま、私たちメンヘラ2人がテーマに沿って時にはテーマから脱線しつついろんなことをお話しするコーナーでございます。はい、メッセージもツイキャスもどんどんポンポコお待ちしております。よろしくお願いします。はい、よろしくお願いいたします。はい、ではですね、うん、先週に引き続き、うん、今週もテーマ、お正月、はい、はい、お正月を連想するような、なんていうのかな、お話であれば、うん、それを共有できたらなっていうところで、うん、はい、もうなんていうのかな、本放送がある頃にはもう1週間経ってるからね、お正月なんてもうちょっと通り過ぎて、もうみんな学生さんだったらね、新学期が始まってる頃合いだと思う、うん、ちょうど1月8日からはもしかしたら始まってるかな。あ、そうかも。そんだと思うんじゃ、うん、なんていうのもね、1月7日、うん、冒頭でね、私誕生日だと
うん、おめでとうコメント来てるよ、はい、ありがとうございます、うん、あの誕生日を迎えて39歳になったわけですけれども、うん、まあ当然ながらね、うん、あの毎年1月7日に年を取るわけですよ。そうだね、はい、そうだね、誕生日とはそういうものだね。そうそうそう。で、まあ小学校中学校高校とね、うん、もう同じように1月7日に年を取るわけですけれども、うん、あの1月7日ってね、うん、みんなに意外と忘れ去られてるのよ。どういうこと？誕生日を？学生の友達に、うん、1月7日ってね、あのさっきもちょっと話したけど、うん、新学期、新学期、そうか、そうそう、が始まるタイミングなのよ。だから俺の誕生日なんかより、うん、この新学期の方がみんなはもう頭いっぱいだわけよね、うん、言ったら席替えとかもあるし、うん、クラス替えね、クラス替え、クラス替えはないよ、あの3学期が始まるだけだから。あ、そっか、はい、そっか、そうそうそう、だからみんな久しぶりっていうのに、ね、なっててね、うん、あの健太誕生日おめでとうみたいなのないよ。あ、もうじゃあここで祝ってもらいましょう。そうそう、だからね、あのどっちかというとやっぱり学校卒業してから、うん、なんていうのかな、友達に祝われるというか、祝われる方が多い、おめでとうっていう、学生の時はもう本当に俺の誕生日なんかよりみんなね、もう新学期、新学期始まったことがドキドキ感でいっぱいだったかな、メインイベントというかね。ああ、そうか、あれだから忘れ去られてね、ちょっと悲しい思いをしてたんですけども、1月7日誕生日の人は、ね、同じ思いかな、同じ思いだと思う。確かあれ、ん、あ、ね、何、誕生日一緒の人、え、あのひふみずばあさん、ひふみさん、ひふみずばあさん、ひふみさん、もしかしたらこれ分かってくれるかもしれない。そうかもしれない。1月7日本当にね、あの可能性としてはひふみさん、あのこの思いは共有できるかもしれない。うん、そうかもしれない。ってことで、ちょっと聞いてみたいな。ツイキャス読んでいいですか。どうぞ。サッチーさん、こんばんみ。こんばんみ。あ、こんばんみ、サッチーさん、ありがとう。プレイグさんもこんばんは。こんばんは。で、よっしゃ、よっしゃ、年明けからバスケできるかもってサッチーさんが言ってる。え、いいな、俺バスケしたいな。バスケしたいね。どこでやってるんだろう。あのアラハビーチかな。アラハビーチかな。フレイクさん、ケンタさん、おめでとうって来てます。 ありがとうございます。ペーターさん、あ、39歳ですって、はい、ペーターさん、こんばんは。あ、こんばんは。サッチーさんもケンタさん、ハッピーバースデーって。 ありがとうございます。ペーターさん、嬉しいな。40過ぎたら50はすぐってきてるよ。おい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 、不穏だな。不穏だな、ちょっと怖いな。うん、フレイクさん、39歳何してたかなって。あ、39歳か。うん、あ、はい、リュウチさん、リュウチ、ウチナ大好きさん、リュウチさん、あ、コイン投げてくれた。あ、ありがとうございます。こんばんはって、お団子10個もくれた。やばい、リュウチさん優しいね。このお団子10個美味しいね。夏日の嬉しい、ね、喜び。リュウチさんのね、いつもね、あの、はい、今日もそうなんですけれど、はい、リュウチさんの見タイトルラジオを聞いて、そのからの、あの我々のメンヘラジオを聞きながらね、うん、パソコンでちょっと録音してるんですよ、毎回。うんうん、ケンタさんその前にね、あの陽一さんと山内さんのイチャイチャを聞いてね、イチャイチャ仲良しだなこの二人と思いながら、まあね、そうだよね、そうだよね。で、陽一さんがね、あの続いてはメンヘラジオですとか言ってくれるわけ、すごい嬉しい ね。夏美さんが、あ、もう陽一様が言ってくれたって言ってね。ありがとうございます。もうなんか神格化してますけれども、うん、はい、本当にありがとうございます。プレイクさんから来てます、はい、やべえ、45だよ私、50がすぐそこ。1月8日、さっきのペーターさんのセリフ、うん、1月8日新年初通院日前日です。前日です。じゃあ9日にあれか、我々は多分1月の後半ぐらいに、新年初通院がやってくるとは思うんです。そうだね、うん、そうだね。夏美さんは体調によってはね、もしかしたら1月8日に新年初通院が出てくるかもしれんけど、うん、いやだね、なんかね、今のところ4週後だけどね、今のところね、4週間後になってる。うんうんうん、ペーターさん、1月7日宿題あたふたしてるなって。そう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 、冬休みのね、宿題を、宿題やるタイプ、あ、私ですか、うん、やるタイプよ、全然やるタイプ、うんうんうん、ちゃんと一応は成績優秀な方でだったんで、うんうんうん、学校のことはね、なんていうの、うちの親が厳しかったっていうのはあるけど、ね、ああ、
ちゃんと宿題やりなさいって言って、いやいやながらではあるけどやってましたよちゃんと。そのおかげでね、なんか優秀な生徒だ、優秀というかね、ちゃんとやることをやってくる生徒だというふうに教師の方たちには、先生方には認識されてたと思いますけど、うん、あ本当、はい、そっか。はい、では、はい、お正月をテーマに、いただいたメッセージ、先週ねちょっと読み切れなかったものが、うん、一つ、夢をつかぽんさんからのメッセージがございますので、はい、読ませていただきたいと思います。はい、夢をつかぽんさんありがとうございます。はい、おいっ子が好きすぎる俺、うん、お年玉は5ドル札と決めています。うん、5ドル札のデザイン見たことあります？なんとリンカーンなんです。リスペクト、うん、世界に羽ばたけ俺の甥っ子タンだそうです。甥っ子タンって言ってるね、確かにね。大好きだよね。5ドル札、5ドル札っていくらね。単純に1ドル、まあ、120円ぐらいだとしたら、うん、まあ500円ぐらい、うん、だと思う。まあ、1ドル170円って考えたらね、500円か、うん、もちろんね、円の相場で変わっては前後はするけど、うんうん、現状そんぐらいじゃないかな。500円600円近いぐらい。1000円欲しいな。わかる。俺も今ちょっと思った。俺がもらう、俺がもらう側だったら、もらう。でも意外とね、気持ちなのか、これ気持ちだから。おいっ子がね、その5ドルを貯めて、いつかこのお金を貯めて、うん、アメリカでちょっと海外に行った時に、あ、これを使うんだって貯めてるっていう可能性ももちろん、可能性というかね、うん、そう思う、思って貯めてるかもしれない、うん、あ、じゃあそう思う。そうそう。で、おじさんからもらってた5ドルで、うん、5ドル札でこう命拾いしましたみたいな。そうそうそう、アメリカで報告するんだ。命拾いか分からんけど、なんかがきっかけでアメリカに行きたいと思うようになったよっていうね、うん、いいエピソードがもらえるかもしれないしね。うん、うんうんうん、へー、うんうん、へえ、そっか、5ドルか。5ドル札でも、お札もらうの、あ、5ドル札外国のお金でしょ、うんうん、もらうのちょっと面白い ね、 変、そうね、違うワクワク感あるね、うんうんうん、そういう意味ってはず、多分夢をつかぽんさんは、うん、そういう思いも込めて送ってくれる。ドキドキをプレゼントしてる。まあ、でも何にせよね、お年玉をやっぱりなんていうの、おいっ子めっ子にあげてるってだけで、うん、俺はもう羨ましいし、うん、ちゃんとしてんなって、もう尊敬だよ、うん、リンカーンより俺はツカポンさんをリスペクトだよ。ツカポンさんリスペクトね。ツカポンリスペクトだよ。そうね、ツカポンさん話面白いから私もリスペクトだな、うん、いいよね。そうだから、まあ、ケンタさんも5ドルと言わずね、うん、なんか本当に500円でもいいから本当にあげたいよ、うん、でもね、500円がね今はちょっと重いんだよ。あ、無理しないで、無理しないで。まあそのうちね、本当にまあおいっ子めっ子たちだけじゃなくね、弟妹とかさ、うん、兄弟、親兄弟にもね、そういったお金の面で本当に苦労をかけてきたからね、うん、なんかもう俺大丈夫だよっていうのが、なんかそれで証明になりそうな気もするしね、うん、なんかそういう姿を見せたいってことよね。 そのうちね、うん、うんうん、じゃあやっぱり今年飛躍の年で頑張ります。そう、ね、まあ、少なくともね、なんていうのかな、借金みたいなのがね、うん、もう俺は年中行事みたいな、毎年来るクリスマスじゃないけどさ、苦しみますみたいな。そう、うまいこと言ったな。うん、うまいこと言った。毎年借金で苦しみますみたいなところあったんだけれども、うん、それがね本当にここ数年、うん、しなくなったっていうのは、うん、ある種なんていうのかな、ギャンブル依存症の回復の一歩というかね、うん、はい、踏み出してるとは思いますので、うん、これをね、なんていうのかな、継続して、うん、そのうちちゃんと自分でね、ちょっとお仕事をしてね、うん、なんか貯めてたお金から、そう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 、ちゃんと自分の生活を苦しめないようなね、うん、ところでなんかみんなに還元できるようになっていきたいなとは思いますけど。そうね、メンヘラの夢かもね。本当にね、多分全メンヘラの、うん、なんていうのかな、夢だよね。夢だよね、憧れというか夢というか。で、そうなった時にね、なんかみんな自信が持ててね、うん、なんていうのかな、すごい
心の平穏も、うん、そこで保てるんじゃないかなという。ああ、そうかもそうかも。自信を持ってね、うん、はい、思いますね。はい、はい、じゃあツイキャスすいません、読んでいいですか。お願いします。これはペーターさん。はい、ペーターさん、コイン、ニューコイン、日本撮り用でお団子10本いただきましたありがとうございます。お団子10本2個いただいた。リュウチさんも2個いただいた。ありがとうございます。でサッチーさんは、うん、個人参加型リーグ戦に参加できるかも。そこまで上手くないけどね。バスケの話か。あ、いいの。バスケ高校の時初心者で、うん、バスケ部でしたって。ああ、素晴らしい。おお、すげえ。はい、俺はバスケ部ではなかったですけど、やっぱり身長があるからね、うん、それなりにみんなでバスケットしながら遊ぶことはよくあって、うん、クレイグさんも、私も中学バスケ部でしたって。あら、バスケ仲間がいっぱいいる。待って、夏美小6の時バスケ部だったよいいね、女子女子のバスケ、ジョバスがバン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 、メンヘラ女子バスケ部だね、うん、怖いね、本当に。やめたかったんだけどね、すぐバスケ部顧問が怖くてやめられなかったの。あ、そうなの。そうなの。大変だね、うん、はいはい。あ、まあ、まあ、読んでいいんですか。はいはいはい。この辺まで、はい、あ、本当はプレイクさん、うまい棒ぐらいあげたいよね、正月正月っつって。そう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 、なんかね、本当にあげれたらいいんだけど、うん、うまい棒はうまい棒でええー、って顔されそうな気もするけどねそのうちうまい棒って言われるかもしれない。そうそうそう、おじさんじゃなくてうまい棒のおじさんみたいな。うまい棒のおじさんって言われそうだねそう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 、それをちょっとな。でもプレイクさん、家庭菜園して取れたものをプレゼントしよう夏美はね、トマトをあげたいね。それはそれでいいかも、うん、なんかその渡した親御さんにも喜ばれそうね。喜ばれそうね、弟妹たちにもね。うんうんうん。シャッチーさんは、はい、5000円札が入ってるってよく見たら2000円札だった。あ、でも引っ掛けかな。夏美さんは2000円札大好きだから、ね、2000円札大好き。逆にそっちの方がテンション上がると。上がる上がるはい、では、新年一発目の楽曲紹介のコーナーに行きたいと思います、うん、はい、お願いします。はい、まあ新年のスタートということで、はい、この曲を選びました、はい。テレビアニメデュエルマスターズビクトリーかな、だったかな、うん、のオープニングかなんかエンディングは分からんけど、まあどっちでもいいわ、うん、あやふやだなあやふやだな新年。ヘミングウェイでスタート革命。はい、あ、こっち知ってます。サッチーさんから来た。あ、サッチーさんが来てた。うーん、2000円札だった。いや、ほん、みんなお年玉って最高いくらぐらいもらったのかな。あ、そうね、うん、なんか一人から最高。あ、そうだね、最高一人からでもいいし。1万円。あ、1万円、うん、あ、おじいおばあは比較的なんかそんぐらいくれる印象あるな。時ある、うん、おじいちゃんおばあちゃんは、うん、うん。私さ、お母さんがさ、うん、山口県でさ、うんうん、だから内地なんよ。内地のさ、親戚たちは、うん、なんか内地って結構さ、最低でも5000円みたいな感じなの。あ、なんか暗黙の了解みたいな感じで。そうそうそう、うん、お正月のお年玉って。暗黙のルールというか、はいはいはい。日本はじゃない。沖縄は、うん、沖縄は親戚多いから1000円で、みたいな感じで言われたりもするけど。うんうん、内地でね、5000円とか入っててね、嬉しかったしね、うん、1万円も入ってて嬉しかったしね、うんうん、しかもそのおじちゃんとかおばちゃんと出かけるとね、うん、なんと福袋を買ってもらえるっていうね、オプション付きでねはいはい、はい、あ、福袋もお正月だよね。そうそうそう、福袋もお正月で、うん、たまに帰ってた内地のお正月最高ってなってた。あー、お年玉ってどんなしてた。うちは、うん、小学、まあいつまでかな、中学、うん、高校1年ぐらいまでかな、うん、もらったお年玉は全部親に預けてたけど。へー、そうなんだ。そうそうそう、全部預けて、そのうちの1万とか2万、うん、まあ最大でも2万ぐらいかなは、うん、これじゃあ使っていいよって言ってお小遣いというかもらって、うん、自由に使えるお金が2万ぐらい、そのうちのなんか何割かっていう感じでもらってたけど。基本的になっちゃんたちはどうしてた、家族は。中村家は、夏美のうちはね、うん、どうしてたかな、覚えてない。もらったのに覚えてない。待って待って、覚えてない。そうでしょ、何に使ったかな。自分じゃ、何に使ったとか、自分がちゃんと全部もらってたのか、預けて渡してたのか、うん、
てない。あげた側もかわいそうだな、それは。本当だね、本当だね、ごめんなさい。あげがいのないやつだな。うわ、本当だよ、やりがいのないやつだ、夏美は。本当にもうこれはね、本当そう、うん、なんていうの、本当ね、私ね、やりがいのないやつなんですよ。いろんなところで残念な女なんですよ。いや、残念な女ではないわ。自己肯定感が低いな、うん、そうそうそう、自己評価が低い、自己評価が低い。うん、あ、プレイグさんが来てます。はい、プレイグさん、3姉妹の真ん中だったから、うん、姉一十百千五千円、うんうん、私一十百千三千円、うん、妹2000円だったかなって。はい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 、あるあるある、あるの、そういうの、ある。俺たちも、うん、俺もね、うん、4兄弟だったから、うん、まあでもその一番下の弟が十何個離れてるからさ、うん、まあしばらくは3兄弟だったわけよ、うん、でもやっぱり長男次男、まあ長女一番下の妹、うん、でやっぱり値段は変わってたよ。変わってたんだ。変わってた、変わってた。もう同じ感じ、本当に5000円3000円2000円とかさ、なんかお小遣いとかが変わるのはちょっとわかるけど、お年玉の値段も変わるんだ。5000円3000円1000円だったかな一番下は。そうなんだ。そうそう、でもそのうち、うん、そこから俺が成長していくから、うん、俺はもらわなくなって弟が繰り上がっていくらってもらって、うん、妹がまたもらってみたいな、うんうん、で一番下の弟がもらってみたいな。じゃあ、ケンタはもうお兄ちゃんだからいいよねっつってそれいつぐらいに言われたの。いつぐらいかな、高校卒業する子かな。あ、そっか。お年玉、あ、お年玉さ、あのプレイグさん自分で試した気がするって。待って、今エンディングいきます。はい、はい、メンヘラジオエンディングでございます急にエンディングになっちゃいました、はい、すいません。ちょっとね、うん、楽曲紹介中にね、うん、お年玉のことで、うん、ちょっと話が盛り上がってしまいましてね、うん、はい、いくらもらってたみたいなね、うん、話をしてて、してた、はい、兄弟が多いからね。プレイグさんなんかは3姉妹でちょっともらう金額が長女違ったみたい、三女で変わってるとかね、うん、僕なんかもね、兄弟で変わってるだよっていう話をさせてもらってました。フレイクさん、姉ちゃんが一番もらってるの気に食わなかったって俺も弟たちにそう思われてたかもしれないね、うんうん、あ、ロアさん、こんばんは、うん、今日はほぼ聞けずすみません、またって。いやいやいや、大丈夫いいよ、ロアさん、ありがとうございますね、ありがとうございます。本当にお耳が、うん、お耳がお暇な時に、うん、お遊びになさって何違う、お正月だからちょっと丁寧な言葉で言おうと思ったわけだとしたら失敗だよ失敗した、うんうんうん、プレイグさんもう終わり、名残惜しいわってきてるよ。嬉しい ね、ありがとうございます。まあでもしばらくはね、こうやってツイキャス、うん、まあツイキャスというか収録の時はね、うん、FM ギノワンさんの回想の件もあって、うん、基本的には2本撮りでちょっとやっていくんで、お時間あるときはね、うん、1本目から引き続き2本目の方まで、うん、ツイキャス参加していただければと思います、うん、はい、よろしくお願いします。よろしくお願いします。なんかね、俺マジで髪の毛がね今、うん、結構伸びてきてね、なんか伸びたね本当に、うん、昨日より伸びてない。ヘッドホン取ったらね、なんかちょっと長野みたいになってる時があるんだよねって厄介なんだよ。だ、前髪が長いからだよね。そうそう、髪切らないとなと思ってるんですけれども。そうですね、うん、いいのかな、おいっ子めっ子にお年玉あげんで髪切りに行って。うん、髪は切りに行け髪は切りに行こう。そうだね、髪の毛は切った方がいいね、うん、そうそうそう、うん、ちゃんとそう、なんか、うんうんうん、長野って笑ってる、ね、おいそうそう、なんか長野みたいになってから、うん、あ、サチーさんもあっという間ですねって、うん、ペーターさんももう終わりですって。そうそう、ダッツテンはそんな好きじゃないんだけど、ね、なんだったら、ダッツテンが好きか、うん、そうそうそう、そっかそっか、うん、あ、なんか、ちなみに夏美さんのなんかお正月テーマ
なんかお正月をテーマにした、夏実さんのお正月、うん、お正月さっき思いついてたんだけどな、何だったかな、なんかさ、うん、夏実さんさ本当にさ忘れっぽいわけ。そうだね、忘れるの得意だわけ、うん、あとマイクから離れて喋ってるからね、ま、忘れるの得意なわけ、はいはい、本当に、はいはいはい、だからさ、うん、皆さん本当にさコインとかさ投げがいがないとかさ、あの思っちゃう思うと思うんだけど、本当それごめんなさいね、もう忘れたりするとさもう、うん、本当にごめん本当にごめんなさい、今全夏実で謝ってるんだけど、なんだそれ、ペーターさんも今コイン投げてくれたんだけど、うんうん、あの覚えてるようにしますし、覚えるようにしますし、これからもありがとうございます、よろしくお願いします。んなクレイグさん、ラッセイに罪はない。はい、では皆さんバタバタだね、はい、お薬飲んで、お薬飲んで寝ろ。はいはい、皆さんありがとうございました、皆さんありがとうございました、はい、ありがとうございました、これもじゃあまた、うん、いいよ消してくれ、はい。